アメリカ水雪きの下は赤花か長字立属の植物の一種。北アメリカ東部原産でレッドオルドビジアの名称で観賞用の水草として販売されている。日本の一部地域では外来種として定着している。北アメリカ東部を原産地とする。日本にも移入分布する。湿地、河川、地層に生育する。夏季は6から9月で。 黄色い花びらと学編をそれぞれ4枚ずつつける。在来種の水雪の下と比べて葉は耐性であるのが特徴となる。植物体の断片からでも繁殖が可能である。日本では干渉用水草が異出したものに由来する個体が1970年頃から京都市のミドロガ池に定着していることが確認された。このミドロガではコカナダモや長場オモダカといった 外来種の水生植物を駆除したことで、本種の群落が拡大してしまった。そのため、自治体やボランティアによって駆除が進められており、京都市が1995年度に実施した、ミドロガイケの保存修理事業では1100平方メートルのアメリカ水雪の下を除去した。本種は、神奈川県でも記録されている。外来生物法によって、要注意外来生物に指定されている。 ABCDEF 滝康彦、財団法人自然環境研究センター、決定版日本の外来生物平凡社2008年4月21日 ISBN、ISBN 978から4から582542417、58ピアニッシモ29、298から299、ミドロガイケ水生生物研究会、アメリカ水行きの下、ありがとうございます。